どうも、しねこです。今回は、こちらの、ウマ娘、プリティダービー、やっていこうかなと思います。まあですね、再開です。一応、シリーズ再開ってことで、まあ、やっていきます。はい。で、一応、ストーリー、育成メインでやっていくんですけど、まあですね。1年ぶり?1年半年ぶりっていう感じなんですけどね。まあ、やっていきます。はい。ってことなので、はい、ノードチョイスさせていただきました。育成ですね。はい。一応、通算パート数4なんですけど、前回の3までとはね、ちょっと一足違う形にしようかなと思うので、まあ、実質、まあ、パート4って言ってますけど、なんか、まあ、シーズン2みたいなもんです。もんですよってことでね、やっていきます。で、多分ですね、まあ、先に、ラジオトークの動画が出てるかどうかによるんですけど、もし出てなかったら、あれなんですけどね、もし出てた場合は、言ってた通りですね。パート数ね、ちょっと不規則な、不規則じゃないや、変則になりますよってことで話してたと思うんですけど、今回はですね、どうなんだろうな。最初は、マイナトップがね、行こうかなと思います。ダリオトークの時にですもんね、噛んだよ。ダリオトークの時に、例にも出した通りね、やっていきます。なので、パート数は、MT の0、0はじゃない。MT の1になりますね。はい。もうなんかパート数の話はどうでもいいんですよ。さあ、で、継承馬娘ですね。現段階のね、最高ランクが B プラスなので、相性がいい沼娘をね、選ぼう。どうしようかな。パワー上げた方がいいのか。パワー上げた方が良さそう。じゃあ、こうしようか。はい。では、こちらの編成でやっていきます。もしかしたらね、音量、ちっちゃいか大きいか分かんないんですけど、大丈夫かな大丈夫かなのでね、お任せです。お任せでやっていきます。はい。では、レッツゴーです。まだでしたね。まだでしたね。あ、どうしようかな。これ、使っとこうか。はい。で、一応、各、娘ごとにですね、パート数どうしようかなって、パート数じゃない。パートの区切りどうしようかなって考えてるんですけど、1年が、終わるタイミング、あ、違う、12月31日じゃない。12月の第4週か、1月第1週を迎えた時点で、1回、パートを切りたいなと思います。なので、最初のパートはもしかすると、あれかもしれませんね。少ない、時間が少ないかもしれません。で、ちょっとね、シネコがいろいろ話してる間にですね、ストーリーが始まってしまってるんですよ。なんも、あれなんだけどね。今回はですね、どうしようかな。短縮をしようかなって考えてるんですけど、すべての短縮したらちょっと怖いかなと思うね。育成馬娘イベントじゃなくて、なぜかメインシナリオのね、イベントのみを短縮しようかなと思います。どんな選び方だよ。どんな選び方なんだよと思うんですけどね。で、ところどころ、読みません。流していく何すあ、さっきぶつけた。あ、やっちゃった。ちょっと待って。押しちゃった。やってしまった。しょっぱなからやらかしたよ。
スピード24、スタミナ5、パワー12、体格50、差し適正アップ。追い越し、追い込み適正アップ。ヒントレベルアップ。ヒントレベルアップ。って感じでやっていきます。ジュニア級メイクレユン出走。出走。出走。言えない。噛む。噛むよ。どうするんだい。どうするんだい。感じですね。はい。で、まあ、育成の部分は、まあ、ちょっとね、しねこ喋りながらいろいろやろうかなと思います。もしかしたら、無駄な話をね、ばっかするかもしれませんが、そこは、すいません。すいません。どうしようかな。何回も見てるから、飛ばす飛ばす飛ばすとか言って。まあまあまあ、まあ、流しながらやっていきます。スキルレベルアップ、スキルポイント120ポイント。3年間です。3年間ですよ。なので、まあ、1年間ワンパート ?1 年間ワンパートさあ、まあ、スネコはね、安全主義っていや、まあ、安全主義なので、まあ、失敗率が、ちょっとね、結構上がってしまうと、もう、まあ、休憩させますということでね。もう安全主義ですよ。スタミナプラス2、パワープラス6、シャエー、キレキのゲージ5。さあ、クライマックスです。クライマックスだよ。スタートに登場しまして、どうしよう。まあ、パワーを F にしとこうかな。2連ちゃんのパワーね。F。さあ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 、なんかね、まあ、クレーンゲームとかね、できるらしいんですよね。できるらしいんですよね。なんかね、15回ぐらいやって1個もあれなんだ、クレーンゲーム1回ぐらいしかできてないんですよね。あれとかなんか乗り向きしないといけないのかな。いけるかな。まあ、ちょっと流します。流します。待って、読んでなかった。ごめん。読んでなかったよ。もう、突き出け。行け。行くんだ。行くんだ。行くんだよ。レッツゴーだ、レッツゴー。レッツゴーすんだ。体重5減ったけど、パワープラス5。何?あー、まあ、4回目ぐらいですけど、大丈夫かな?聞きません。聞きません。さあ、まだね、失敗率で A% なので、どんどんね、進めていけますね。どうしよう、まあ、スピード上げようか。ほい。ほいほい。はい、すいません。ちょっとね、もしかしたら途中で切れてしまったかもしれませんが、再開でやっていきます。期間 A、失敗率 18%。この時点にしないからちょっとあまりやりたくないよ。もうちょっと、わー、もうレーパーが、まあ、安全だ。レーパーが安全だ。ヒントレベルアップ、賢さアップ、スピードアップ、根性アップ、ちょっと音ちっちゃいですかね。はい、はい、何度もすいません。まあ、賢さ上げててもいいんですけど、まあ、やっぱ、スピード、スタミナ、パワーとか上げていった方がいいかなと思うので、一回休もうか。スキルはなんか取れるか?まあ、取れるね。でも、もうちょっと待っとこうか。よし、では、お休みします。おやすみなさい。いい。体回復。マックススタミナ。スタミナじゃない、マックス体力4アップ。根性をしましょう。根性を高めましょう。ヒントレベルアップ。根性アップ。おー、なんかだいぶ早く進むね。だいぶ早く進むね。まあ、選択肢は、ほぼほぼ運です。なんか、どれが正解の選択肢かね、ちょっとあまり分かってない部分はありますので、まあ勘で、そこは勘でやります。ス
ピード上げましょう。スピードアップ、パワーアップ、技能ゲージアップ、スキルポイントアップ。どうしよう、もうなんか迷ったら一番上だよ。さあ絶好調になりましたね。どうしよう、パワーかな。いや、やっぱスピードだな。まあスピード大事かなと思うんだよね。休むか休むか。 24% でもシネコは怖い。24% でも怖い。休もうか、2ターン目。2ターン休みね。どうしよう、もうなんかちょっと下にしようか今度は。おー、ヒントレベルアップ。でも全部 F は怖いぞ。全部 F は怖いよ。スピード上げて F プラスにしましょう。スピードアップ、スピードレベルアップ、トレーニングね。おー、早い。賢さアップ。さあ根性を上げると、根性は F のままですね。パワー上げる、パワーも F のままってことなので、スピード上げた方が良さそうなので、スピード上げます。レッツゴーもうレッツゴー、全てレッツゴー。どうしよう、もう下だよ。何、ちょ何このコンディション、何ちょっと太めに見て、なんだ、ね、トレーニングスピード上がらなくなる。やめよう、上げようよ。さあどうしよっかな、立ち回り上げとこうか。400m の倍数が少し得意になるよってやつがありますね。距離は2400倍数ですね。じゃあこれ取っとこう、少し得意になるよと。で、それ取ってしまうと何も取れない。まあ取れるね。まあちょっと直線で速度、いや作戦差し、そこら辺がね、あまり一瞬でこうよく分かってない。どうしよう、まあ1個でいっか。ゲット、では初デビュー戦ですね。ここで勝てたらあれだね、まあこれから先順調に進んでいけるかな。で、まあ、スキップできるんですけど、まあデビュー戦はスキップしようか。よし、1着です。ポイントゲット。G1、G2、G3 ぐらいのね時はお見せしようかなと思います。まあまずはね、ゲーセンは突破ですよ。 OK、 目標達成。さあネクスト、成績ポイント60ポイント獲得しましょう。12ターンです。なんだショップ、そうですね、ショップをね有効的にうまく使いましょうって感じなんですけど、100コインどうしようかな。あ、じゃあこれぴったりだな。待って、なんか4ターン練習獲得、あ、買えないな、しょうがない。ここもこれで全部買う。あ、ちょっと一瞬画面が暗くなります、すいません。使用する育成アイテム、あ、これで選べるようになったんですね。なんか最初の頃選べなかったよね。アップ33、戻りましょう。さあどんどん行きましょう。あ、太り気味で、あまりちょっと太り気味で言うのは悪いけど、ゼロ上がらない。保健室行くか、保健室で行こっか。よし、治った、よーし。よーし、もうちょっとせんだ、ストーリー見てないから分からなくなっちゃった。もう勘で選んでいくというね。さあ、そう、レースですね。この、メイクは、確か、自分で確か選べるんですよね。出るレースを。どうしようかな。あまり伝統はやめといた方がいいよって、そんな感じだったと思うので、
ちょっとね適性があるやつを選んでいきたいなと思います。ってなったらこんだけか。もう伝統いくか。 G1 伝統いこうか。ラストはで、マイル芝マイル、マイルか。ちょっと G3 も出てみようか。出てみようかで決めるんだね。まあ、とりあえず、まあ、ジュニア級これぐらい。で、待って、このオープン戦では大丈夫か？あ、大丈夫か。よしよし。じゃあ、大体2週に1回のペースで、出てもらいましょう。ちょっとハードかもしれないけど、頑張ってもらいましょう。あ、これなんかミッションマークついてますね。待って、なんか日本ダービーの方が良かったかな。なんか、結構 G1 出させないといけない。まあ、そうだ、そうか。よいしょ。まあ、ちょっとここら辺、ちょっと、考えまーす。はい、ってことで、一応、小屋でクラシック級とシニア級のスケジュールを決めました。まあ、大体2週に1回で、7月は、確かですね、なんか7月は、合宿があるので、そこの期間だけ、レースは、出させないっていう感じでやっていきます。なので、1年間で、大体10回ぐらい出ないと、あれなんだね。まあ、このペースだとね、そんな感じになります。はい。ではですね、今回のパートはですね、ちょっと、1月第1週なってないんです。まだ、第1週じゃなかった。1月のね、前半なってないんですけど、ちょっと時間的にちょうどいい感じなので、今回はここまでにさせていただこうかなと思います。さあ、ここからどこまでいけるんでしょうかということで、もしこの動画少しでも良かったと思ってくださいましたら、高評価、チャンネルの方もよろしくお願いします。ということで、それでは次回の動画でお会いしましょう。ということで、ありがとうございました。